皆さんこんにちは、キャナチャンネルモンローの三谷です。今日はですね、朝洗顔についてお話をしていこうと思います。よくエステのお客様から、私は朝洗顔した方がいいんですかとか、ぬるめ洗顔で終わらせてもいいですかっていうふうに質問を受けます。これはですね、ズバリ人によって、肌質によって変わってきます。プラスその時のお肌のコンディションによっても変わってくるんですね。なので、どういう肌質であったりコンディションだったら朝洗顔をするべきか、あと、まあ、どういう洗顔料を使うべきか、おすすめのものは何かであったり、まあ、実際私がどういうふうにやっているかっていうのも紹介しながら解説していきたいと思います。ではやっていきましょうか。ではまず、どういう人が朝洗顔をするべきか。それはズバリオイリー肌の人です。寝ている間に作られた油がお肌表面に残っているので、それをしっかりと落としていただく必要があります。で、自分がオイリー肌かどうかわからないなっていう人はですね、例えば T ゾーンはすごく油が浮くけれども、この辺はどうですかね。ファンデーションをしていなくても、日中この辺りがこう触ったらベトベトってする場合は、朝は洗顔していただきたいと思います。で、別にこの辺りはどちらかというとファンデーションを塗ってもよれることもなく乾燥気味なんだけれども、メイクをしたら日中鼻がすごい油が浮いてファンデーションがよれてしまう、口周りにファンデーションがよれてしまうっていうような人は、顔全体の洗顔をしなくても結構なので、鼻だけ泡洗顔をするであったり、口周りとか、まあ、決まってよれる場所を泡洗顔していただくっていうのをおすすめしています。で、例えば私なんかはどうかというと、基本的にぬるま湯洗顔なんですね。ただ前の日の晩にしっかりと基礎化粧品を使って、翌朝ぬるま湯でこう洗顔をした時に、こうぬるっとする時があるんですよ、お肌を触ると。まあ、前の日の晩に使った基礎化粧品がしっかりと浸透しきれないでお肌の表面に残っているっていうことなんですけれども、こういうぬるっとしている場合は私は絶対に朝は洗顔します。これを放置していると毛穴の詰まりであったりニキビにもなりますし、まあ、その上からね、基礎化粧品朝のお手入れをしてもしっかりと浸透してくれないので、必ず朝洗顔をするようにしています。では、どういう洗顔料がおすすめかっていうと、私はこれを使っています。コンビニとかで売っているものですね。皆さん見覚えもあるかと思います。というのも、よくテレビ CM とかである、弱酸性のお肌に優しい洗顔ってありますよね。これはね、正直言って物足りないです。油の汚れが完璧に取れるっていうことは、まあ、ほぼないですね。なので、せっかく洗顔するんだったら取っていただきたいんですよ。残すことなく、いらない油とか前の日の化粧品を取って、それから基礎化粧に回っていただきたいんですね。で、それで、まあ、考えるとこれが一番いいというふうに私は思っているんです。しっかりといらないものを落としてくれて、でなおかつこうお肌にこう悪くない、まあ、きつすぎるとお肌を痛めてしまうことがあるんですけれども、これに関してはそういうことがなく、お肌に優しくしっかりといらないものを落としてくれるので、まあ、プラス安いんでおすすめしています。で、これをしっかりとこう泡立てていただいて、で私の場合はプラス油のコントロールをしたいので、洗顔をするときはモンローションを使ってこう合わせて泡立てて優しく顔を洗顔するようにしています。ではどういうふうにするかお見せいたしましょうか。まずこれをしっかり泡立てます。で、泡を作ったら、今度は モンローションを入れます。で、泡立てるだけですね。で、これで洗っていきます。ではやっていきたいと思います。まずぬるま湯でお顔をゆすいで、 T ゾーンから洗っていきます。で、こう次は U ゾーンで、頬は優しいけど最後は目をやって洗っていきます。終わったらこういう風に水分をオフしてあげてください。こうゴシゴシと縦に動かすことなく、こう当てるだけで水分は取れるので、優しくオフしてあげてください。それではいかがでしたでしょうか。朝
しっかりとお手入れができることでですね、一日の油の浮きの具合も全然変わってきますし、見た目も変わってくるので、ぜひとも参考にしていただきたいなと思います。それではですね、本日の動画良かったなと思っていただけましたら、いいね、チャンネル登録していただけると嬉しいです。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。ありがとうございます。